川崎市多摩区の稲田堤あたりの多摩沿線道路を走ってます。右に見えるのが多摩川です。高いフェンスがないんで視界が開けて開放感がすごいです。バイクで走ってると気持ちいいです。この辺りはかつて桜の名所でした。大勢の人でにぎわったそうです。お花見に来た子が正男が曲を書いたくらいの有名な桜の名所だったのですが、道路工事のために伐採してしまったそうです。ここに稲田堤の桜の石碑が立ってます。稲城市の三沢川沿いの道に来ました。ここは三沢川桜通り、その名の通り川沿いの桜並木です。この場所は実は桜の隠れた名所なんです。とバイクを降りて橋の上から見てみましょう。ご覧の通り、桜の回廊って感じです。歌手の笹野みちるの桜並木の川岸でっていう曲を思い出します。高校が目黒川のそばだったから、なんとなくこういう風景にノスタルジーを感じちゃいます。
ゆっくりと走りながらお花見して帰りましょう。稲田堤と三沢川のお花見ツーリングでした。ここまでご視聴ありがとうございます。他の動画も時間に余裕があったら見てください。もし気に入ってくれたらチャンネル登録もお願いします。